こんばんは、アメアトンです。さて、今、アルバートから連絡が来まして、読書クラブの7っていうのが、来たんですけども、今回はこれではなくてですね、ID を見つけるやつ。これだ。勇気の壁。3つくらいあったよね。これが4で、勇気の壁シリーズ、ID 見つけるやつやろうかと思うんですが、3と6がある。なので、まあ、レベルの低いやつからやっていこうかね。3、勇気の壁の悪役が、シエラ、リトル・ロン、キリーの3人の ID タグ、あ、研究所だ。まあ、ここじゃ行ってみましょうかという話。で、俺の記憶だと、なんだっけ、レオンを見つけてないんだっけ？なんだっけ、クリスのやつは見つけたんだよ。で、それがクリス・ブルーフィールドだったんだよ、ID。ID どこだ？で、その、バイオシリーズのクリスっていうのは本名がクリス・レッドフィールドなんだけど、これだ。これ、クリス・ブルーフィールドって書いてあるの。で、その、バイオシリーズだとクリス・レッドフィールドなのよ。で、もう一人、レオンがいるはずなんだけど、レオンの ID があるはずなんだけど、レオンの、この、ダイングライトの方での名前は何になってるかが知りたい。バイオハザードの方のレオンは、レオン・スコット・ケネディ、レオン・S・ケネディなんだけど、さあ、まあ、でも、レオン、取ることになんのかな？VNC タワーでゾンビになっちゃってんだよね。で、その時戦わなかったから、で、とりあえずまあ行きましょう。悪薬ってやつだ。悪の薬。これですね。ここに行きたいので飛びます。ここか。いつものセントラルループだ。あれ？あれは道具屋のアイコンだよね。どこだ？道具屋。あれ？あそこなんかあんだっけ？ちょっと待って、全然。あれは？教授？あ、教授か。教授のアイコンか。ちょっと見てみようか、教授の。そう、俺はエリートになったからさ。アーカイブを見れるという話はどうなったんだい？取引。忘れてたね、これ。まあ、特にいらねえけど。UV バー買っとくか。二つ買った。あとは、免疫力ブースターいるかな？いいよな。はい、すぐにはいらないので。オッケー、行きましょう。しゃがんちゃった。ちょ待って。操作に混乱が見られます。で、研究所、あ、もうすぐ近くだわ。はい。そこだわ。どこら辺だ？あぶれ。はい、の上かな？上だね。そっち行って。そっちか。上から。かなり無理やり登ってる。落ち着くんだ。なんだって？大丈夫？入っちゃっていい？ここやってないのか？俺やった気がすんだけど、ちょっと待ってね。そのアイコンでわかるはずなんだけど、インヒビターは多分終わってんだよ。終わってんだけど取りに行かないといけない。で、これの音声が、まあ、行きゃわかるかな？音声テープに入ってんのか？これ。ID の、これか。避難。連絡がつかな、リトルローンとシエラは連絡がつかなくなったキディを GRE 研究所から助け出すために救出任務に当たっていた。行ってみよう。3人の、待って、昼に来ちゃったよ。いるかな、ボラさん。いるか。おぉ、いきなりだ、ちょっと、おわー、まさかの展開。あと、夕暮れに再会っていうのもあったね、今ね。それで次やろう。驚きの値段だ。マジかよ。8売ってる。8、拾えるかな、今後。羽だけ買っとこう。行こう。で、夜。寝るとこない。
ベッド。そこね。入りたいのはそこなんだけど、夜じゃなきゃダメだわ。もうまさかの、入った瞬間いるとはな。意外と、見当たんないもんだね。缶のメイス。ちゃ。今三角で振り向いちゃうのも完全にあれだわ。エルデンリングの影響だわ。どっかに、夜じゃないと、寝る場所のアイコン出ないんだっけ。どっか、寝るとこ。ん、コンテナある？ウィンチ登った先に街ありそう。開くかな？あ、すごい久々。ちょっと敵の音が近い。出なかった。さあ、ある？ないとこかな、また。毎回ないとこに当たってる俺。悲しいなぁ。で、そのウィンチ登って、ちゃ、三角押しちゃう。そこね。多分上にあるんじゃない？寝るところが。今、蜂がいたのか。違うわ。寝るとこ頼む。ジャックとジョー？あいつらなんてもうとっくに死んでるさ。生きてんだけどな。本当に新人の戯言を信じるのか？塔に登るのを見たんだよ。ジャックとジョーならあいつをやれた。あんなの初めて見た。だってあいつ一瞬だけど飛んだんだ。勘弁してくれよ。あそこに行きたい。ちょ。オールラッシュあったんだけど。慣れよ。角度でね、きっと。こう。で、こん中通って。あそこね。やっと。やばい。いけるか。さあ、寝れる場所あった。やっと。ならねえ。よし、行くぞ。出口どこ？ここか。新商品。400円。高いね。まあ、強いもんね、あれ。夜になっちゃった。上行くか。さあ、GRE。ジャンプ。今度こそ、さすがに一発目ボラはないと思うんだが、ないよね。ごめん、俺はこっちへ行く。降りた先にいるとは思わなかったよね。普通はいねえんだよ、普通は。で、これ違うか。ID タグを探すのが任務です。あ、ないんだよ、ここ。開けとく。もう一回下だ。こっから入れる。ID タグ。3分の0ってあれや、ちょっとややこしくない？
3分の0、3分の0、3分の0ってさ、意味合い的には違うよね、あれ。1分の0、1分の0、1分の0が望ましいんだけど。さあ、どこかな？サクサクっと、怖い怖いな。サクサクっと探そうよ。まあほぼ一撃だわ。動いたように見えた。違った。どこだろうね、 ID あるとして。一撃ですよ。バイラルいるのかな。あぶれちゃった。ごめんごめんごめん。うぃー。 ID ID ID。 音はしない、大丈夫。 ID ID。こういう中じゃないと思うんだけど、アイテムいっぱいあっていいね。薬です。ああいう中にあるか、化学物質の中。これか。一応でもこれあれか、あのインヒビターの箱があるはずだから、それなりに美味しいはず。免疫ベスト。こんなもんか。そこは必要かな。後回しにします。酒。いいね。もうバンバンぶっちぎれるわ。樹脂。音はしね。そこはそのあれなんで行っちゃいます。こっから行かないとダメ。開かないんだよね、こっから上行っても。あ、下がるのがいいのか。待って下がるやつです。登るもんだと思ってた今俺。違うわ。そうだよ、下がるからこっちじゃねえんだよ。やべ、僕相当忘れてる。降りればいいじゃねえか。そこが。でさらに下か。あ、ここが。免疫は全然余裕なんでガンガンいっちゃおう。一個も見つけてないけど。おお、開き方が怖い。どこだ？アイコン、一応なんかそれっぽいのがコンパスと、あったね、虫眼鏡アイコン。いけそう。おなんかいっぱいある。ゾンビになっているのかな、ここに。うわ、お前か。仲はいいや。調査。これが、いた。
これをもらうぞ。シエラ。あと2階下に行けばいいのか。降りちゃおうか。多分こっちではなく、うん、いいのか。でここから降りればいいのか。あ、いた。あんたはタフなやつだったそうだな。リトルロン。入ってみっか。GR 機は電池で動いてんのかな。よく持つよね。あ、いた。で最下層か。これこの辺確かよくバイラルに出会っていた気がするんだが、どこだろうな。いる？うん、どこだ？いねえっぽいな。あ、あった、いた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 。あったって言っちゃったけど、いたわ。倒すか。スタミナがやばい。まとまってますね。これあれやれっかな。位置が違う。待て待て、もう一回やりたい、もう一回やりたい。ちゃんとやれ、ちゃんとやりたい。グランドパンチだっけ。あんまり効いてねえな。終わったかな。キディ。俺より若い。集まった。これをカイラっつうのが、そのピースキーパーの船にいる人だね。まあ一回一回行くのもあれなんで、続けて取りに、いやでも行った方がいいかな。ちょっと怖いね。またあのハウラーに見つかりたくないっていうか。どっから行くのがいいんだろう。これ八方塞がり感もあるよね。ちょっとこそこそ行くか。あ、やばい。全然ダメじゃん。ちゃんとちゃんとバレた。どう登ってくる、こういうところ。
こそこそと登っております。おお、怖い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 、手をくぐり抜けるな。さあどこだ。ウィンチ、ないな、街が。おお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 、明かりが見えねえ。ほっ、これ来る、ここまで。うわ来る。あぶねえ。そうそう、あれね、前方に進んじゃうので。レベル2になっちゃった、どうしよう。あ、すごい衝撃。やばいやばい、ちょっと待って、青い青い青いの見える。そこ青いの何、青いの何。ああ、発電所か。へえ。まあ、いらねえかな。あ、でもレベル8が出るようになったね。よし、じゃあちょっと時間何時だ今これ。次の4のやつ、これ命がけの取引で夜に行った方がいいよね。これバザールのサバイバーから PK のクリス・バルテス・ビエジュボウスキーで、バルテスの ID タグを見つける。ハウンドフィールドのスポーツホールだった。どこ？遠いね。ちょっと飛ぶのと同時に寝よう。朝を迎えよう。あ、違う違う、夜を迎えよう。いや、夜じゃないとダメなところか？どこ？あ、ハウンドフィールドこっちか。行こう。何時だ今？おお！びっくりした！なんでおるのよ！紛れ込んでるぞ、安全地帯に。ほれ、ここじゃねえの俺の部屋だよね。で、まあまあ行ってみっか。朝でも大丈夫な場所っぽいけどね。今のスポーツなんとかって書いてあったから、ああの4階建てのジムみたいなやつかかもしんねえな。場所がまあ近いわ。140m 行こう。上を通りてえな。ハウラとかいるね。外したと？あ、だったか。硬い。研究所のゾンビより硬いね、これね。野良ゾンビの方が。
落ちてる武器も強いやつかな。見事なハンマー、見事だ。あそこね、やっぱそうだね、上にあれがある、ナイトランナーの。爆発するじゃなかった、ここなんかで急に。行っていいのかな、これは夜危ない。朝行ってみる、ちょっと夜やばそうだね。もう叫びとかやばいけどな。朝8時。そっから降りて。入れるのか？前は盗賊団がいた。上の階だな。お？なんだろう、あのアイコン。このアイコンなんだろうね。盗賊いそう。いやー、ちょっとまだ暗いしな、どうしよう。行くタイミングが。行くか。では。お？ファーマシーのアナウンスだ。地雷とか仕掛けてある？なんか、サバイバーがすげえやられてる。いいのか？どういうこと？地雷だよね、これ、だから。お？ブラストモッドの音、今の。ピッピピッピ言ってる。盗賊団と相打ちになった？あの数じゃ俺でも手を焼くだろう。すごい。なんかあっさりしたもんだな。これで終わり？ジャーナル的には、命がけの取引。PK が平和的に引き渡されることが書かれていた。しかし、デュークスが仕組んだ罠であり、バルテスは殺された。7人のデュークスを倒した。勇敢で驚くほど強いバルテスの ID、ああ、なるほど。そっか。バルテスが逃げろって言ってたね、なんか。カセットテープの中でね。で、これ撮ったんで、次は、これだ。断たれた通信。ですね。怖っ。で、場所的には、外れだったよね、かなり。飛びましょう。そこ、どうやって行くんだろうね。こっからね。
再練習しよう。最後のがジャーナル的にはカイラの報告書にニューファンドランド軍用リレーのアンテナを、あ、アンテナだ。二人とも生きて帰っては来なかった。あれ、でも、クリス取った、あ、じゃなくて、レオン取ってねえな。やっぱレオンを取るの ID を取りに行くっていう任務ねえか。全部、ロー。読めねえ。クリス、レザンブルフィールド、ヒックス、シエラ、リトルローン、バルテス、キディ。でも、ここにレオン入りそうだけどね。レオンとクリスっていうつながりになりそうだけどね。別で出てくるかもしんないね。3つのその ID タグを集めるやつを終わらせた後に。めちゃくちゃ遠くない？でもこれ走っていくしかないんだよね。1.1 キロ。行くしかないか。ここか。もう一個の VNC タワーっつうのは。その先どうやって行くんだ俺。あっちの方で、ね、お、ちょっと危ないよここ。お前のご託を聞く気はない。絶対危ないから逃げんな。何をだ、どれを見てるんだお前は。逃げろって。あ、ちょちょ違う。コンテナねえかな。コンテナっぽい。開かねえか。一個ぐらいあった。そろそろ武器欲しいよね本当に。ないですけど。うわー、マジか。ずっとない。ずっとないです。当たりを引かない。上から行くか。コンテナを見つけるんだったら下の方がいいんだけどな。行くか。あっちね。え、これ乗れないの上に。乗れなかったっぽい。無理やり飛び越えたけど。あれがルロニか。そうです。お、急に音楽。びっくりする。やめて。急に音楽やめて。えいてやった。こっちね。ハテナがある。あれか。上があるな。上やってっか。やばい、滑って滑ってる。ちょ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 、もう一回。上通っていけばいけるかな。上の階へ。もうなんか盗賊のアジトっぽいね、なんかね。あれか。誰かいるな。あ、どうも。これだ。
こっからひとっ飛びしていこう。ではこれはいけるんかね。行くしかないか。いやなんか汚染ではなさそうだけど、登れるのかこれ。さあ変なところに来たぞ。変でもないか。多少加速になるのかなこれ。どこだ？なんかいるぞ。ゾンビ？湖好きのゾンビがいるのこれ。湖好きのゾンビがいる。なんか水没してるね。音、音、なんだろう。え、これいけんのか？あ、めっちゃ水没してる。あ、来てる。おお。あいつら、何、海水浴客？加速には使えなかった。300m 行けそうではある。あんなとこに隠れ家がある。初めて来る場所だねこれは。どっかつながってんのか。いや新たに発見された荒廃した土地。でもこのルートってラストのあのウィリアムズの部下に送ってもらった時のあれかな、 XRT に向かうそこな気がする。あ、あれがそうか、あれダムか。ここまっすぐ行くといるのか大佐が。行けんのかねこれ。こんなとこに隠れが。おお、パルクール。あとなんだ、もうそろそろマックスになりそうだけど、パルクール、バッシュ、アフターブースト。登った後やアクティブランディングの後に L3、押し込みだよね。もしくはバッシュ、ダッシュ中に R2 でタックルか。まあこっちかな、アフターブースト行きましょうか。そこはいいよな。うっちょい。これがダムかな？何も出ねえけどね。この先のここだと思うんだけどね。ブッチャーがいる。あっちね。結局そういえば銃器出てない。隠したと噂の銃器はどうなったのか。